はい、こんにちは、しんやです。今日はなんと H 直人さんのアトリエにやってきました。おー、すごい。見て、これ全部そう。マジっすか。マジっす。この、まあ、ビルというか建物。そうです。しかもなんか赤と青でかっこいいっすね。赤と青で。へー、大さん、としやさん。まあまあそうっすけど、はい、すごっ。じゃあ早速 H 直人さん、あれ、なんで来たんすか。じゃあ早速行きます。わかりました。こんにちは。そんなノック式ですか。ノック式。あ、どうも。あ、これこんにちは。誰ですか。新谷です。初対面ですか。いや、髪の毛の色が。ええ、だいぶ前から。なんと。はい。H 直人の H 直人さんです。おお、リアルに聞いてなくて来るって本当ですか。はい、まあ、いつも突然なんで。突然、結構突然ですね。結構ガチ突然。事前連絡なしですか。はい、撮影とか聞いてませんね。すいませんね。カリスマデザイナー。そう、そうですよね。はい、有名ですよ。いやいや、いやいや、もうあのもやしですよ。吉木さん、ハイドさん、ガクトさん、全部やってる。すごい。やいや、スティーブン・タイラーとか。すみません。本当ですか。お前すごい。すごいっすよ、もう。吉田さんは何で来たんですか。まあ、ちょっと会社見ようかな。会社じゃない。ちょっとアトリエを見ようかな。あ、会社じゃない。うわ、じゃあお邪魔します。はい、すごいっすね。見てこのアトリエ。アトリエ、これちょっとあかんくない。あ、でも何これ。ちょっと備品とかが上から見れるようになってる。何見るんすか。だからここでファッションショーやってたの。だからそこの奥は椅子が並んで、めっちゃ広い。広いですね。何このシャッター。シャッター。あれです。戦車とか、飛行機とか、ジェット機とか。よしきさんもジェット機乗ってますけど。あ、ジェット機で成田からここにこう入れるよ。なるほど。さすがっすね。なかなかね。羽田空港ちょっとプライベートジェットが止まらないんで。だいたいうちに来るんですよ。さすが。一応23階建てなんですけど、今日はちょっと。結構高いですね。結構高いですね。エレベーターは5階までしか行かないですね。一応普通の人が行けるのはちょっとあれなんで。なんか赤っすね。赤っすね。赤っすね。赤と青はなんか意味ある。まあ一応トランスフォーマー。一応変身するんで、このビル自体が。見て、この椅子いきなり。すごい。こっちもすごいですね。これあそこにあったやつじゃないですか。そうですね、これはサロンのやつ、ね、どこでしたっけ。原宿に。原宿に、ちょっと何回か座っていただきましたけど、ね、そこ何回か座った。一応数々の有名人たちが座って、サイン書いてもらえなかったなと思ってね。そうです。これがここに当たると足がめっちゃ痛いんです。ちょっと尖ってる。霜焼けの小指とか一番痛いんです。霜焼けにならないですか。この地域ですか。このスノボはまさか。まさか。これね。これ。まさか。もしかして。G A C K L。ガクールさんですか。ガクールさんじゃないですけど。ハッピーバースデーの。ゴンゾーラ。ゴンゾーラ。ゴンゾーラさん宛てだ。いや、これもらったんですか。これなんかお仕事、そうですね。なんか事務所に行った時に。ちょうど打ち合わせが誕生日だったんで、お、いいのあれよっつって、あげるよっつって。使ってないじゃないですか。いや、一応メルカリで売りたいんで。いやいや。自分の名前入ってる。保管しといた方が、そうですね。無駄な価値を上げとこうかな。これすごいですね。
これは何の部屋ですか。これは怪しい部屋。すごい。すごい。あれです。あの物置です。物置じゃないです。一応ここ撮影とか、あの。いやもうこの鏡もすごいこれ。まあそれはあのイタリア製なんですけど。あでもこの壁紙は確実にイタリアなんですよ。日本で取り寄せられないの。ピンクの黒ポタイル。これ着れるんですか本当に。これね、あの一応着るようにちょっと改造を心がけてるやつ。これあれじゃないですか、寿司ラーメンリクが着てるやつ。そうそうそう。全然わかんないですよ。わかんないですよ。一応あの洋服シリーズ。ちょっとすごいですね。一応7体集めようとしてる。どういうことですか7体って。7つの滞在の。ああ。あのバーサーカーコレクションっていうのをちょっと今検討して作ってるんで、強戦士コレクション。これ作ったんですか。これは作ってないですこれをに着せるってことです。だもっとでかくなっちゃうんです。こっちはスタジオですね。本当だ、うわスタジオ白いです。もうここで撮影普通にできるじゃないですか。いや自分撮影しましたよ。自分しましたね。自分しましたよ撮影。ハロウィンの撮影しましたよ。しましたね。しましたしました。ハロウィン何やったんですか。シレーヌをね。ああヴァンパイアとかね。なんか黒いのと白いの着ましたね。あそういうの悪魔のそうそうなんか。H のさんの服でやってたんです。なんか H ヴィランズっていうコレクションのモデルとして一回出てもらった。一応白彫りと黒彫り2面入ってるんで、下で作って上で撮影する。あもうここで作るんですか。もうここがいわゆる、まあ、アトリエですもん、ね、ここでここやないけどここやないです。びっくりするよ。物撮りしてます。え、めっちゃ普通のメイクルームあるじゃないですか。普通そうですね。ちょっと、まあ、撮影の回数多いんで。うわうわ、そんなビビることないやん。これはあの新種のソーセージです。食べれるんですか。これ食べれますね。すごい。ちょっと干してるんですよね。日当たりいいんで。見てこの靴の量。わ靴のそうね、まあ、撮影のいろいろありますからね。そうですよね。もっとありますけどね。あこれも僕一部ですか。そうです。中2階に衣装部屋っていうのがあるんで。このゆるキャラなんすか。それはあのハングリーアングリーという、まあ、キャラクターたちですね。ハングリーアングリーってあれじゃないですか。モームスの。あそうそう、だモームスが最後あの、まあ、モデルになって、まあ、とりあえず一旦はちょっと活休状態です。めっちゃ活休じゃないか、今ちょっとまた新しくやってますけど。モームスって何ですか。モームスってあれです。あ モーニング娘。あモーニング娘の石川さんと、はい、誰だっけ、吉澤さん、吉澤さんのなんか新ユニット。あ、そうなんですね。だいぶ昔ですよ。20年ぐらい前じゃなかったですか。そんな経ってないでしょ。10年は余裕で経ってます。これがなんか使われてたんですか。なんかパンクとロリータみたいな。吉澤さんがパンクで石川さんがロリータ。ロリータ。なんかこうなんかそろそろハロウィンの時期だからなんかやってるんですか。いやちょっともう今年はね、今年はちょっと活動休止な感じです。もともとハロウィンパーティーの時に衣装やってもらって、あのハイドさんの、そうそう、ああその時に出会ったってことですか。その時そう寿司屋さんが、で、まあ、そのハロウィンのやつやったり、あと普通の寿司屋さんの衣装とかも借りたりはしてるんですか。たまにあのインサレぐらいからアーシャの衣装、インサレってエトワールドっていうアルバムがありまして、じゃあ 4,5 年前ぐらいから結構衣装としても貸していただいて、まあ、アーシャの時は、ここに来ますね。あここに来て実際に。そうっす。あちょうどアーシャ撮影があるんですよ。あそうなんですか。はい、ありますね。よかったっすね。はい、よかったっす。ちょうどここに来れてよかったっす。えなんか
なんかいい感じの、なんかいい感じのありますか。すっごいなんかもう、ちょっと最新作の帽子ができたんだ。あ、これ帽子ですか。気になってたんですけど。気になってる。でしょ。多分帽子でちょっと作ったんです。うわ、軽い、思ったより。これで発射すか。やっぱり。怒られるなんでね。怒られる。はい、ああ、ダメなんです。怒られる。わかんないですけど。いや、怒られます。基本的に。でも自由なんで。自由なんですけど、はい、怒られます。やっぱドラマなんでこういうのがいい。あ、これ。たまに見る。腰に手を。腰に手。腰に手を持ってこうするやつなんです。あ、マジですか。これ伸びるやつ。伸びて。ほら。固定する棒ってステッキだと思ってます。いや、絶対違う。絶対違う。なんで伸ばしたんですか。何やってんの。いや、全然汗関係ない。なんか一応 YouTube でなんかちょいとあの冗談が動けるようになりましたね。前は全然でした。全然ダメで、全然ダメですよ。もう素人にも程がある。じゃあやっぱ直人さんこう見えて関西人なんで、いやいや僕はうるさいですよ。ああ、新さんもじゃない。いやいや、まあ、関西、兵庫でしたっけ。いえ、僕はあの東京生まれ。いやいやいや。恵比寿、恵比寿。完全に恵比寿、ね。大阪じゃない、関西。兵庫だ。兵庫ですよね。芦屋ですか。神戸市です。あ、神戸か。ギリ神戸。ギリ神戸。なんと同い年。えっ、そう、年齢バラしちゃっていいんですか。いや、直人さんのがバレてないんで大丈夫です。バレてるよ。同じ年なんですか。学年一緒。学年一緒。ああ、そっか。じゃあ、早いです。僕、よく先輩って言われてたんで、年上だと思ってた。同じ学年と、ね。まあ、厳密に言ったら先輩、はい。そういうことですね。生まれとして。なんか、お母さんに挨拶されたことあってね。あ、そうなんですか。石田さん、行ったんですか。え、僕は言ってないです。やったら似た似たかな、なんか似た似た。じゃあそのアーシャのやつを借りれたらいいなって。そうですね。え、一応あの深夜セレクトっていうのを毎年あの用意してるんで。え、おお、すごい、ね、失礼します。じゃあ見て、さっきのパンダがあ、いっぱいいる。あ、ラブパンダ以外にもありますね。これあれじゃないですか、グルーミー。あ、ほんと。そうです、それはグルーミーコラボで。見て、この棚。あ、エルメス。いやいや。エルメス。H ナオト。あ、特注ですか、これ。まあ、あの、エルメスとのコラボと。エルメスコラボ、ダンスですね。バグ の, あの馬 の, あの乗る木で掘っていただいた。すごすごいじゃないですか。このレコード本当だ。レコード、そうですね。お、なんかあるいっぱい。ああ、確かにちょっと深夜セレクトっぽい。そうですね、セレクトしていただいてますね。今どうぞご用意していただいて。いや、もうどれも素晴らしい。ちょっと待ってくださいね。どれかおすすめありますか。いや、僕何でも似合うんで。すごい自信です。石田さん、いつもは どんな感じで決めてるんですか。いや、適当に。あの、これがいいな。適当に。あ、他のメンバーさんは何も口出ししてこないんですか。あの、何もしないですよ。当日まで何着るか分かんない。怖そうな、他のメンバーさんたちは。めっちゃ怖いですけど。怖くないです。おすすめありますか。おすすめですか。おすすめは、おすすめはね、ないよね、別に。ないんですか。あ、全部おすすめです。そうですよね。これは、こういう感じはありかなと思いますわ。ね。まあ、前も来たような覚えあるんですけど。いや、これは来てないんじゃないかな。来たっけな。来たっけ。あ、来てないわ、こんなの見たことない。え、こんな。あ、ほんと。でも、ディルアン・グレイのアーシャって、
暗すぎて全く服見えないっていう。この、この素材全然違うんだけど。あ、本当だ。写真撮ったらもう全部。もうちょっとあの露光を上げてもらえますか。露光。ちょっと検討して。だいたい暗いですよね。こんな細かいの絶対出ないから。なんか白バックであのみんな笑顔みたいなアーシャないんですかね。全く見えないですから。全く見えない。だからぶっちゃけ何でもいい。でしょ。シルエットさえ良ければ。ゴブフロでもいいんじゃないかなって思ってね。いや、まあまあ。これでも確かにちょっと珍しい感じですね。この後ろのね、全く映らないレースアップがね、ポイントなんで。もうこの動画でしか見れない。全く映らないです。この素材感も。全く映らない。この YouTube でしか見れない。もうこの骨皮しか映らないです。意外となんかもうこういうやつにギュッといっちゃうってどう？どうしますか？え？どうにしましょう。これシャツ、ジャケットなんですけど、強引に着ちゃう。だいたいほら、シャツでジャケットなんです。そうですね。ジャケットにベスト。ああ。いや、納得してもおかしいですよ。この下は何も着ないみたいな。まあ、スーハーでしょうね。あ、なんか想像の100倍軽い。そうなんです。そんだけ重いんで、そうなんです。でも、足屋さんでもいい、ね、一応今年の流行りオーバーシルエットよね。ただ、まあ、ディルアン・グレイの深夜さんのイメージだとあんまりこうダボ系はダメなんで。そうですね、そうですね。あえてベストで締めちゃう。タグオトコ、部屋鏡がないから何もわからない。心の鏡でね、見ていただいて。あ、いいっすね、やっぱこう襟の雰囲気とかね。あ、すごい素材が、ね、やばいね。女子より細いね。あ、もうそこが極限までいっちゃう感じですか。やばいですね。 XS 作ってください。まあ、あの後ろ映らないんで、そうすガムテープで貼りましょう。ガムテープでちょっと映像系もしかしたらあるかもしれない。まあ、映像系あっても暗いんだよね。そうですね。ビルアンぐらいは、うん、ほとんどガチャガチャって光が入ってもう何にも見えないので。早いですよ、はい、ですよね、はい、だからディルアングレーのスタイリストになりたいなって。どういうこと？基本もう服変えません。西田さんどうですか？いや、何も見えないから。何も分からんだけど。鏡ないです。あ、人間鏡します。人間鏡。姿見てみたら。ああ、ありましたね。それ人間鏡でいいじゃないですか。え、おお、どうですか、シアさん。あ、もう全然、まあ、今 OK です。下は、下はもう大体ディルアンぐらいここら辺で着るんで。よく知ってます。そうなんですよ、大体。大体 この辺なんですよね。確かにそうです。で、京さんしか映ってないんで。そうなんですよ。めちゃくちゃ詳しいっす、ね。靴とかも何も映んないですよ。そう、で最近あの足は見ないことにしてます。映ってないんで。あれ着てるなぐらいな。そう、 PR の仕様ないんですよ。新屋さんこれ来ました。履いたところで暗いし、そう、アイテムの確認できない。もうでも素材もいいっす。これ好きっすよね、直さん。 これでもちょっと新型なんですよ。ドラゴンの。ドラゴンですけど、これはちょっとあのまた違うタイプで。え、これは商品化されてるものなの？これはされてますね。まあでもあの中のやつはまだ発売してませんけど。ライハルぐらいの。ライハルぐらいの。3年ぐらい寝かしてる。おお。納得しないでください。ちょっとそのルールが分かんない。3年も寝かすわけないやん。じゃあ決定で。おお、早いですね。結構早いですね。こう、でもこういうのがいいんですよね。こうぐじぐじしちゃう人もいるんです。誰ですか？え、誰ですか？いや、それはいろいろ。若手の方がぐちぐち、へえ、いろいろじゃなくて、そんなんかなとか、ここがみたいな。まあ大体大御所の方はパッパッパッ、逆に信頼してると思う。まあ大体、まあ、ビッグな方はこういう感じばっかりですね。ヨシキさんとか見ないですからね。見ないってどういうことですか？見ないってどういうことですか？
来たのと見ない見る暇ないんだよ。え、そうなんすね。受験ですね。これ聞き方を覚えたいですね。そう、それちょっとね、複雑なボタンなんですよ。ちょもう、1個と2個ってことですね。こう止めて、そこ。こうね。はいはい。あ、惜しいですね。え、ちょ、そっち止めて、こっち。いや、先の中じゃないですか。あれ、どういうことどう考えても。あー、なるほど。内側にもあるんですね、ボタンが。そっちから止めると思うんですけど。はい、え、本当にこっちからですか。まあ、やっぱりディル・アングレーだし反逆精神で絶対関係ない反逆精神でこっちから止めて、むしろ止めなくてもよくないですか。これ止めたことになんか変わるんですか。よく気づきましたねいやいや、ここは動かなくなる。あ、なるほどね。まあ動いたところで何も映らないですけど、ね、そうですね、ディル・アングレーなんで締めようがこれを当日服忘れてようが関係ないんで最悪そうかもしれない。そうですね。というわけでカリスマデザイナー直津さんでした。ありがとうございました。もやしです。もう来ないでください行きます。仕事の邪魔です毎週行きます忙しいんで仕事の邪魔ですめっちゃ暇そうっす。なんでやねんめっちゃ忙しいよね